じゃん。 You may line this phrase. No can making something. 로 덕분에스 비론 자판. 덕분에스 비론 자판. この椅子に座ってはいけません。電話してはいけません。具合を食べてはいけません。この水を飲んではいけません。写真を撮ってはいけません。食べてはいけません。この本を読んではいけません。電気を消してはいけません。この部屋に入ってはいけません。話してはいけません。じゃん。